こんにちは。春の日本語ポッドキャストのお時間です。皆さんお元気ですか？このポッドキャストでは、教科書では出てこないネイティブが使うリアルな日本語をお届けしています。もし話すスピードが少し速いと感じる方は、再生速度を落として聞いてみてください。他にも字幕をたくさん用意しているので、そこから選んで聞いてみてください。はい。ということで早速なんですが、今日は日本のアニメについて皆さんと一緒にお話をしていければと思います。皆さん日本のアニメ好きですか？私は実はとっても大好きです。アニメなんですけど、小さい時からも見ていたんですが、実は大人になった今でも毎週見ているくらいアニメが大好きです。皆さん好きなアニメとか好きなキャラクターとか何かあれば、ぜひぜひコメントで教えてください。はい。ということで、今日なんですけど、私の実際に好きなアニメだったりとか、他にもアニメで日本語を学ぶってどうなんだろうとか、あとは日本でのアニメの楽しみ方。皆さん聖地巡礼って知ってますか？そんな聖地巡礼っていう日本ならではのアニメの楽しみ方だったりとか、そういったところを皆さんと一緒にお話をしていければと思います。早速なんですが、皆さん、どんなアニメが好きですか？結構日本語を勉強している方は、アニメが好きな方、たくさんいらっしゃるんじゃないかなと思います。中にはアニメがきっかけで日本語を勉強しているっていう方もいらっしゃるんじゃないでしょうか。私の周りでも字幕なしでアニメを楽しみたいっていう理由で日本語を一生懸命勉強している方もいらっしゃいます。皆さんはいかがですか？アニメってただ面白いだけじゃなくて、日本語だったり、日本の文化だったり、あとはその日本人の考え方みたいなところだったり、あとは人間関係とか学校生活、食べ物、街の雰囲気とか、いろんなことを知れるすごくいい文化だなと思っています。もし皆さん日本語を勉強されてる中で、まだアニメあんまり見てないよっていう方いらっしゃったらぜひぜひ見てみてください。今日私の好きなアニメとかもお話しするので、ぜひぜひそういったところからも楽しんでいただければなと思います。そしたらまず、私の好きなアニメについてなんですけれども、たくさんある中から今日は4つに絞ってきました。1つ目が進撃の巨人。2つ目が鬼滅の刃。3つ目が僕のヒーローアカデミア。4つ目が薬屋の独り言です。皆さん聞いたことあるアニメとかってありますか？結構有名なアニメが多いかなと思います。皆さん見たことある方とかいらっしゃったら、ぜひコメントで教えてください。はい、そしたら、まず、進撃の巨人についてなんですけれど、これはもう本当にすごい作品ですよね。最初は巨人が出てくる怖い話なのかなと思って、見るのちょっと正直怖かったんですね。実際にストーリーが始まってからも、ちょっと結構怖いシーンが多くて、最初は見るのやめようかな、続けようかなって思ってたんですけど、見れば見るほどストーリーがすごく深かったり、キャラクターの一人一人がすごくかっこよかったり、こう考え方とか正義とか自由とか、そういったところいろんなテーマが入っていて、どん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 こう引き寄せられる、引きつけられる作品でした。で、見終わった後とかってもう、正しいって何？自由って何？敵って誰なんだろう？みたいな、なんかもう私がアニメの中に感情移入っていうのが、その自分以外の誰かだったり、何かに対して感情をこう共感し合う感じで、相手の感情にリンクすることを感情移入って言うんですけど、もう私はアニメに感情移入しちゃって、すごく考えさせられました。で、私、進撃の巨人の中だと、アルミンっていうキャラクターがすごく大好きです。アルミンって皆さん知ってますか？進撃の巨人見たことある方だったら知ってるかなと思うんですけど、結構メインキャラクターの中の一人なんですね。で、アルミンってすごくこう、戦いが強いっていうキャラクターではないんですよ。ただ、頭を使って戦う頭脳派と呼ばれる頭を使って戦うタイプのキャラクターです。日本ではこういう人のことを頭脳派っていう風に言います。アルミンって戦う力だけで見ると他のキャラクターよりも劣っているんですけど、その考える力だったり、言葉の力だったり、判断力みたいなところがすごくて、進撃の巨人の中でもメインキャラクターの一人になっています。すごくかっこいいので、ぜひぜひ見たことない方、見てみてください。アルミン、最初から出てくるので、あ、このキャラクターかってすぐわかると思います。すごくおすすめなアニメです。
そしたら次二つ目なんですけど、二つ目は鬼滅の刃です。鬼滅の刃も多分知ってる方多いんじゃないでしょうか。これもすごくすごく有名なアニメですよね。鬼滅の刃って、まずとにかく映像が本当に綺麗なんですよ。もう見ていてびっくりするんですね。いろんなアニメあるんですけど、あんなに映像が綺麗なアニメって少ないなと思ってて、そうそう。なので、鬼滅の刃、まずはその戦うシーンとかの映像がすごく注目ポイントの一つかなと思います。他にも音楽がすごく私までドキドキさせられるような音楽だったり、キャラクターの感情とかもすごく伝わってくるような、ちょっと切ないストーリーだったりするので、そういったところも私が大好きな理由の一つになっています。この鬼滅の刃っていうアニメの主人公が炭治郎って言うんですけど、炭治郎って本当に優しいキャラクターなんですよ。家族がすごく大好きで、いつも家族に対する愛情を持っていたり、仲間もすごく大事にしますし、他にも強いけど、ただ強いっていうだけじゃなくて、相手の悲しみもちゃんと見ようとする。鬼滅の刃って鬼が敵なんですけど、鬼も実はもともとは人間だったんですよ。鬼になりたくてなった人もいれば、鬼になりたくなかったのになってしまった人もいたり、いろんな辛い過去があって、結果的に鬼になるっていう選択をしてしまった人だったりがいるんですけど、そういったところ、いろんな人たちの悲しみをちゃんと目を背けずに見ようとするっていうところがすごく優しくてかっこよくて、日本人もすごくこの作品は響いてる人が多いなと思います。で、鬼滅の刃って、日本語を勉強している人にとっては、ちょっと言葉が難しいかなって思います。時代が少し前の時代なので、言葉遣いとかも日常会話では使わないような表現が結構多く出てきちゃうんですね。なので、そういったところは難しいんですけど、悔しいとか辛いとか、あとは守りたいとか諦めないとか、そういった感情表現みたいなところの言葉遣いのニュアンスを理解するのにはすごくいい作品なのかなと思います。はい。なので、いろんな作品あるんですけど、もう本当にネイティブが使うリアルな日本語を使っているなっていう作品もあれば、鬼滅の刃みたいに、あんまりネイティブの会話では出てこないなっていう表現が多いアニメもあるんですが、そういったアニメの中でも学べることってたくさんあるので、ぜひ気になる方は見てみてください。そしたら次3つ目なんですけど、3つ目は僕のヒーローアカデミアです。ヒロアカ。大好きです。皆さんこれ知ってますか？結構海外にも人気のあるアニメっていう風にも聞いたことがあります。これってヒーローの話なんですよ。でもこのヒロアカはただのヒーローアニメではなくて、なんか学生の努力とか成長とか仲間との関係だったり、ライバル同士のいろんな出来事だったりとか、あとは自分の弱さと向き合うとか、そういったテーマがたくさんあります。ヒーローアカデミアって舞台が学校なので、そういったところ、なんか大人同士のやりとりではなくて、どうしても子供の高校生とかのいざこざとかもいろいろ入ってくるんですよ。なのでそういったところもあってすごく面白いです。で、よく日本で言うのが応援したくなる人とか応援したくなるキャラクターとかってすごく人気なんですね。この応援したくなるっていうのはもう言葉の通りです。なんか最初から強いっていうよりかは、最初は弱かったけどどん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 成長していくとか、負けても負けても諦めずにずっと頑張っているとか、そういったところ見ると人って応援したくなる気持ちが湧いてくるかなって思うんですけど、ヒーローアカデミアって本当に応援したくなるキャラクターがたくさんいます。ぜひぜひちょっと気になる方とかも見てほしいなと思う作品の一つです。はい。で、最後4つ目なんですけど、4つ目は薬屋の独り言です。これ最近めっちゃ人気なんですよ。薬屋の独り言って結構謎解き系なんです。謎解き系って皆さんわかりますか？謎解きっていうのが、何かの出来事を解決する、推理して解決するみたいなことを謎解きって言うんですね。で、この薬屋の独り言は、主人公が働いている場所でたくさんの事件が起きるんです。で、その事件を毎回いろんな知識を使って解決していくんですけど、もうそれがめちゃくちゃかっこいいんですよ。で、この薬屋の独り言
主人公は薬の知識があるんですね。なので、毒とかそういったところの知識がたくさんあるので、そういった知識を使って、そこで起きた事件をたくさん解決していきます。すごく面白いです。難しいんですけど、何なんだろうってこう自分も一緒に考えて、あ、そういうことだったのか、この人が犯人だったのか、みたいになるのがめちゃくちゃ面白いんですよ。なんかそういった推理系が好きな方もぜひぜひこれおすすめかなと思います。他にも、ちょっと最近ハマっているアニメなんですけど、皆さん、黄泉のつがいって知ってますか？黄泉のつがいっていうのが、鋼の錬金術師っていうアニメの作者さんが作った作品なんですけど、鋼の錬金術師って多分結構知ってる方多いんじゃないでしょうか。めちゃくちゃ人気なアニメの一つなんですけど、この作者さん他にもアニメを描いていて、その一つが黄泉のつがいになってます。で、今ちょうど配信してるんですけど、これめちゃくちゃ面白いです。私結構最初からわかるアニメってよりかは、この世界ってどうなってるのとか、このキャラクターって何者なんだろうとか、この先どうなるんだろうとかっていう結構謎が多いアニメ、考えながら見る作品がめちゃくちゃ好きなんですよ。で、黄泉のつがいも結構そういう話題なので、めちゃくちゃ面白いです。で、こんな感じで私アニメ今めっちゃ見てます。おすすめですってお話をしたんですが、アニメで日本語を学ぶって結構聞くんですけど、これって実はいいのかな悪いのかな気になる方多いんじゃないかなと思います。ここについてお話をしていきたいなと思うんですが、アニメで日本語を勉強する。私はもちろんいいと思います。で、アニメで日本語を学ぶってまずとても楽しいと思います。やっぱり勉強ってしんどいだけだと続かないし、私も勉強するときに辛いだけだとちょっと続けるのって大変だったりするんですね。なので、やっぱりこう楽しいとか、面白いとかが一つないと、あんまり続けることが難しいかなって思うんですけど、アニメはもう楽しい、面白いので、続けやすい理由の一つになってくれるかなと思います。で、やっぱりもちろん教科書で勉強する方が成長は早いかもしれないんですけど、続けるっていうのが私、勉強では一番大事だと思っているので、教科書で勉強して1ヶ月でやめてしまうくらいなら、2年でも3年でもアニメを通して日本語を勉強する方が結果的にはいいんじゃないかなと思います。なので、もちろんアニメだけで勉強するっていうのは少し難しい部分もあるかなと思うんですけど、アニメで勉強もしながら、こういったポッドキャストを見てみたり、もちろん教科書とかを使って勉強してみたりするのがすごくいいのかなっていうふうに思います。で、私の彼氏の話なんですけど、実はハン君も、アニメで日本語を勉強しました。で、しかも、ハン君の場合は、アニメを多分何年も何年も好きでずーっと見ていたら、話せるようになってたっていうタイプなんですね。ハン君本当に日本語が上手なんですけど、ワーキングホリデーに行っていたっていうのもあって、日本語は上手なんですが、実はワーキングホリデーに行く前から、すごくペラペラに話せるようになってたんですよ。その理由がアニメでした。で、やっぱりアニメを見るだけだと漢字がわからなかったり、あとはところどころこう言葉遣いが違和感があったりとかはするかなと思うんですけど、一旦アニメでしっかりこう話せるようになってから、あとは日本人との会話の中で学んでいったり、漢字はそれこそ教科書で一生懸命勉強したりして、今はもう N1 を取ってしっかり日本のホテルで働いているので、アニメで日本語を勉強するっていうのもすごくいいのかなと思います。で、他にもアニメを通して日本語の音だったりリズムとか、あとイントネーション、他にも自然なリアクションとかをたくさん聞いていたので、会話の感覚がすごく身についているなと思います。例えば、なんでとか、マジでやばい。ちょっと待って、何してるのみたいな感じで、こういう短いリアクションって教科書だけだとなかなか身につきにくいんです。ただ私も普段舞ちゃんと一緒に会話動画上げてるんですけど、そういったものを聞いたり、アニメとかも、こう、会話をするシーンがたくさん出てくるじゃないですか。そういったところで、この会話の感覚ですね。センテンスを覚えるだけじゃなくて、その会話の感覚をこう身につけていくっていうのがすごく大事だなと思います。で、ハン君の場合はそういったところがもう身についていたので、こういう短いリアクションがすごく上手だったり、この耳が慣れているなっていう印象ですね。はい。
なので、アニメから日本語を学ぶっていうのは私は大賛成です。ただ、アニメだけで日本語を学ぶと、ちょっと大変な部分もあるかなと思うので、いろんなものと掛け算する中で、アニメっていうものが一つあるのが一番いいんじゃないのかなと思います。ちなみに、アニメで学べることって日本語力だけではないんです。他にも、会話のテンポですね。とか、あとは感情の表現とか、あとはキャラクターごとの話し方によって、日本の性格による話し方の違いを知ることができたり、あとは日本の文化とか、学校生活とか、あとは友達同士の会話と先生との会話みたいな違いとかですね。そういったところを知ることができるかなと思ってます。で、もちろんアニメの強みっていうのが単語力を伸ばすところにもすごく役立つかなと思うんですね。で、日常系のアニメとかだと学校、家、友達、家族、食べ物、買い物みたいな日常で使う単語がたくさん出てきます。で、他にもバトル系なら、それこそ悔しいとか、許せない、守る、信じる、逃げる、戦う、負けないみたいな、こういう言葉が出てきます。なので、単語力を伸ばすっていうところでは、アニメってすごくいいんじゃないかなと思います。ただ、やっぱり注意も必要で、アニメの中では、お前を倒すとか、許さない、覚悟しろ、貴様とかっていうシーンがあるかなと思うんですけど、お前とか貴様って日常生活では全然使わないですし、友達に急に貴様何をしているとかって言っちゃうと、もうめちゃくちゃ、なんでそんな怒ってるのどうしたのってなっちゃうんですね。相手がびっくりしちゃいます。なので、もちろんアニメで勉強することもすごくいいんですけど、その中で、このニュアンスって何なんだろうみたいな、この人が使っている言葉のニュアンスみたいなところまでしっかり理解しに行こうとするっていうのがワンステップすごく大事になってくるかなと思います。ちなみに皆さん、聖地巡礼って知ってますか？聖地巡礼っていうのがアニメや漫画のモデルになった場所、作品に関係する場所に実際に行くことなんですけど、例えばアニメに出てきた駅とか、学校、神社、街並み、海、坂道とかって、実際にあるところ、実際に日本のどこかにある景色がモデルになっていることがたくさんあるんですね。なので実はアニメを好きな人の中には、聖地巡礼って言って、その自分の好きなアニメに登場した場所に実際に行くっていうことを楽しむ人もいます。私も実は聖地巡礼をしたことがあります。崖の上のポニョっていう映画があったんですけど、その舞台が広島県にあるんですね。なので実際にそこの場所に行ってみたんですけど、作品の世界に入り込んだような気分になれる、すごくいい体験でした。日本語で作品の世界に入り込むってよく言うんですけど、これは実際にそのフレームの中に自分が入ったような気持ちになれるっていうことを表してます。作品の中に入り込むような気分になれてすごく嬉しかったです。実はそんな聖地が九州にもたくさんあります。私が今九州に住んでいるので、九州のアニメに関係する場所もお話ししたいなと思うんですが、皆さんワンピース多分ご存知じゃないかなと思うんですけど、ワンピースの作者、小田先生が実は熊本県出身なんですよ。で、ワンピースのキャラクターの銅像とかが熊本にはたくさんあって、ルフィの銅像とかも熊本のど真ん中にあるんですね。で、他にも、熊本県内には麦わらの一味の像がいろんな場所に点々としているので、それを全部回るっていうのも聖地巡礼の一つになるのかなと思います。そして、進撃の巨人の作者さんも実は、九州出身なんですね。大分県の日田市出身です。日田市には進撃の巨人に関係するスポットもあります。例えばなんですけど、JR、日本の電車の駅ですね。には、リヴァイ兵長の銅像があったりだとか、あとはダムがあるんですけど、ダムのところにはエレンとミカサとアルミンの銅像があります。で、このダムを壁に見立てているところが、進撃の巨人の世界観とつながっていて、ファンにはたまらない場所だと思います。日本語でこのたまらないっていう言葉があるんですけど、もうすごく嬉しい、最高みたいな意味で、ファンにはもうたまらない場所かなと思います。このアニメ×旅行っ
ってめちゃくちゃ最高だなと思ってて、私もまだ実はやったことはないんです。ただ、今回この皆さんにお話しする内容を考えていた時に、これ私もやってみたいなって思いました。日本の旅行とか、実際に自分が行く旅行とかのテーマをアニメにするってやったことなかったんですよ。だいたい食べ物か観光地、ここに行きたいとかがテーマになってたんですけど、とか他にも温泉に入りたいとか、あとは美容目的とかだったんですけど、アニメを加えると一気に旅の楽しみ方が増えるなと思って。なので、ちょっと今度、どこかに旅行に行くときは、そこの場所に何かアニメの聖地がないのかなとかもいろいろ調べてから行ってみたいなと思います。私はアニメってただのエンタメではなくて、日本文化を知る入り口なのかなというふうに思っています。で、もちろんアニメの中の日本って少し大げさだったり、現実とは違うところもあるんですけど、でもそれでも日本語の音だったり、日本人の感情表現とか、あとは学校生活だったり、季節のイベントだったり、食べ物とか街並みとか人間関係とか距離感とか、そういったところを知るきっかけにもなってくれるのかなと思います。そして、こうやってアニメから日本語を勉強したいとか、日本に行ってみたいとか、あとは日本人と話してみたい、日本の文化をもっと知りたいっていうふうに思ってもらえるっていうことがすごく素敵なことだなと思っています。はい、ということで、今日は日本のアニメについてお話ししてみました。皆さんいかがでしたでしょうか？私はアニメってほんとただ楽しいだけじゃなくて、日本を知るきっかけになってくれたりだとか、日本語学習にもすごく役立つものかなって思っています。例えば単語とか、リスニングとか、会話のテンポとか、会話の感覚とか、あとは感情表現、日本の文化、学校生活など、たくさんのことを学べる機会になってくれるかなと思っています。で、アニメの言葉ってどうしても日常会話とは少し違う部分が多いので、そういったところは少し注意なんですけれども、やっぱりそれでも、自分が楽しい、面白いって思えるものから日本語を学ぶっていうのもすごく大事なことなのかなと思っています。はい。皆さん好きなアニメは何ですか？コメントでぜひぜひ好きなアニメとかキャラクターとか、他にも私にちょっとおすすめしたいアニメとかあったらぜひぜひコメントしていただけたら嬉しいです。はい。ということで今日のエピソードは以上になります。また次のエピソードでお会いしましょう。またね。